ヨーロッパ企画のブロードウェイラジオ。どうも、私ヨーロッパ企画で俳優をやっております長野宗則です。そして藤谷理子です。はい、 KBS 京都 RNC ラジオ CBC ラジオを聞く皆様、どうぞ今週もよろしくお願いいたします。お願いいたします。お便りをね、ちょっと読ませていただきますよ、はい、お願いします。これラジオネームエリリンさんですね。エリリンさん、長野さん、理子ちゃん、こんにちは。こんにちは、ね。先日の放送で絵本の読み聞かせについてお話しされていましたよね、うん、そうそうそう、あの僕がなんかあのそういう絵本のイベントでね、本の紹介をね2冊ほどさせてもらいまして、はい、でよく、女優さんやアナウンサーの方々がイベントをしていることもありますが、ヨーロッパ局の皆さんで朗読会みたいなイベントをやるのも斬新で面白いと思いました、うん。私は保育士なので毎日のように読み聞かせをしています。いいね。長野さんおすすめのパパお月様とってや腹ペコ青虫は定番の人気作品で私も大好きです。長野さんの息子さんは1歳児とお伺いしましたが、1歳児に人気といえばだるまさんシリーズではないでしょうか。はい、これねあるんです。だるまさんがつったらペラってめくったらだるまさんがなんかねぷくって膨らんでたりとか、うん、それがシリーズ3冊あるんです。だるまさんがーって言うと、だるまさんのーって言うと、だるまさんとーっていうシリーズがあって、はい、で作者の香学井宏さんの他の作品もとても面白いです。おしくらまんじゅうとかそういう作品もあるそうです。で、腹ペコ青虫とか あのエリック・カールさんの作品は歌にもなっている、知らなかったな。腹ペコ青虫は歌いながら読み聞かせしています。で文字の読めない、乳児さんには歌いながら絵本を見るのが好きなので、大井カバ君という絵本もおすすめです。 CD 付き絵本で検索したら出てくると思う。知らなかったな、絵本の世界、ね、お遊戯会みたいなのでねやったりしてますね、うんうん、そういう絵本の歌のやつをね。あ、そうなんだね、はい、はいはい。で子供たちがいかに絵本に集中してくれるか考えながら絵本選びをして読んでいますか。さあそうよね、保育士さんですもんね。これヨーロッパ役の皆さんやリコちゃんのようにお芝居されている方が読んだらもっと食いつくんじゃないかななんて思っていますと、はい、で余談ですが、私の姪っ子が通っていた保育園、大阪市の保育園では吉本の芸人さんが読み聞かせをしに来てくれていたそうですよ。読み聞かせ会、そんな素敵な ねまた芸人さんもまたその面白みとまたね、うんうんうん、そのギャップもあって、そのシリアスなとことか、うんうんうん、感情豊かに表現してとかも上手でしょうし ねきっと、うん、まあ、そんな感じなんですが、うんうんうん、まあ、今週せっかくこんなお便りもありましたのでね、はい、ここは、はい、リコちゃんにね今目を、はい、目をすごい 細めて私に、はい、いや大俊くん大丈夫です。大俊さんね、高専ね、大俊くんは何言ってるか分かんない時ありますので、できればぜひ放送部のね、あの経験もありますし、リコちゃんにちょっと俳優女優の読み聞かせというものをちょっとすごいハードルがどんどん上がっていく、はい、女優藤谷リコが読むね、あの読み聞かせ、これ作品ちょっとセレクトしてもらったんですけど何ですか。はい、ね、新見南吉さんの、はいはい、でんでん虫の悲しみっていうね、はい、児童書をよく書かれてる作家さんの、うん、ゴンギツネとか、ゴンギツネ、はいはいはい、お袋を買いにとかね、はいはいはい、そういう名作をね、はいはいはい、書いてる方のやつなんです、うんうんうん、これ本当はね全部カタカナで書いてあって、ちっちゃい子でも読めるようにっていう配慮とかね、音の感じとかってあって、すごくいい作品なんですけれども、うん、僭越ながら、はい、藤谷、うん、何緊張してるんですか。緊張してます。うん、緊張してますよ。なんかもうすごく躊躇というか気が進んでない、うん、そうだよね気が進んでないですよね。全然乗り気じゃない。こんだけね、あのエリリンさん、ね、聞きたい、ね、興味持っていただいて、そう、うん、昨日ね企画どうしましょう、うん、みたいな、うん、ししリコちゃんの読み聞かせって書いてあって、いや長野さんは、僕はそこねちょっとね思ったんですけど、確かになまるからね僕ね、生まったりしますけどね。そう、どうしましょう、藤先生ながら、はい、はい、ちょっと、ちょっと透き通る声で、ね、よろしくお願いいたします。いきます、はい、でんでん虫の悲しみ、新見南吉。あるところに一匹のでんでん虫がありました。ある日
そのでんでん虫は大変なことに気がつきました。私は今までうっかりしていたけれど、私の背中の殻の中には悲しみがいっぱい詰まっているではないか。この悲しみはどうしたらいいでしょう。でんでん虫はお友達のでんでん虫のところにやっていきました。私はもう生きていられません、とそのでんでん虫はお友達に言いました。何ですか、とお友達のでんでん虫は聞きました。私は何という不幸せなものでしょう。私の背中の殻の中には悲しみがいっぱい詰まっているのです、とはじめのでんでん虫が言いました。するとお友達のでんでん虫は言いました。あなたばかりではありません、私の背中にも悲しみはいっぱいです。それじゃ仕方ないと思って、はじめのでんでん虫は別のお友達のところへ行きました。するとそのお友達も言いました。あなたばかりじゃありません、私の背中にも悲しみはいっぱいです。そこではじめのでんでん虫はまた別のお友達のところへ行きました。こうしてお友達を順々に訪ねていきましたが、どの友達も同じことを言うのでありました。とうとうはじめのでんでん虫は気がつきました。悲しみは誰でも持っているのだ、私ばかりではないのだ、私は私の悲しみをこらえていかなきゃならない。そしてこのでんでん虫はもう嘆くのをやめたのであります。はい、はあ、ということでございます。染み入りますね。いや、大事な時間でした。僕は失ってた時間でしたね。今こういったなんていうんですかね、あの文学の世界にこうただ耳を澄ましてね、はいはいはい、ね、心を寄せていくっていうのはとても大事な時間だった気がしますね。いや、やっぱなぜそこまでね身を預けられたかといって、やっぱりリコちゃんの声のねそのすがすがしさですよね。うん、やっぱそのカタツムリデンデムシがね悲しみを帯びながらもやっぱ愛らしさみたいなものもね、やっぱうん伝わってきましたしね。うん、いやいや本当にこれは毎週読み聞かせ番組しようかなっていうのね。ありえないでしょ。ありえないですか。読み聞かせやった後にラジオドラマやって、いやもうわっきわからんくなります。わっきわからんくなる。わっきわからんくなる。カラーがわからんくなる。もう、うん、いやちょっとね、いや良かったですよ本当に。来週は大都市先生にね。大都市。あ、わかりました。これちょっとそのバトンちょっと渡してみます。お願いいたします。サムズアップ。サムズアップ。ちょっと読み聞かせちょっとブームが。あのブロードエラジオに到来しましたので、来週ちょっと検討させていただきまして、大都市富士郎先生の読み聞かせがどんなものになるかというのはちょっとやってみたいと思います、はい、それでは来週も楽しみに、はい、それではラジオドラマのコーナーいっちゃいましょうかね。お願いします。もう楽しみで楽しみで、うん、はい、ラジオドラマこれ今月はね、はい、あ、話題の話題の大都市富士郎先生ちょっとね名前がそこのね短時間に頻発してますけども、トントントンと彼が書き下ろしてます万年下っ端完食夢中刑事宗田範夫ね、こちらですよね。これまああのグルメものです、はい、グルメもの漫画もドラマもたくさん溢れてますけれども、はい、これはちょっとさらにこのグルメ界で風穴を開けるべく作られた、なんていうの、張り込みグルメ、はい、張り込み刑事たちが張り込んでる時に食べるグルメ、新感覚グルメ、そう、これちょっとね、これも第2話あのですねちょっとすみませんね、上映する前にちょっとすみません、第2話と書かれてあるんですけど、はい、台本にね、はい、括弧最終話って書いてあるんです。でも驚愕のここのフォーマットはですよ、あのこの刑事、はい、ね、ノリオとリコが、はい、ね、張り込みの中でいろんなそう行く先々の街で後輩が差し入れして、ね、ええ、だからその張り込みグルメ の、ね、品目さえ変われば無限に作れるドラマですけど、はい、これ最終話なんですよ。いや、驚いたことに疑いましたよ、はいはい、だから皆さん心してね、この終わるんだっていうね気持ちでこれ聞いていただきたいです、はい、万年下っ端完食夢中刑事宗田範夫を、最終話です。上演いたします。
俺の名前は宗田紀夫、刑事だ。かつては切れ者なんて林立てられたこともあるが、それも今は昔。最近じゃ差し入れの天才後輩女でか莉子とのコンビ結成からその名は廃れていく一方さ。今もこうして補修を張り込んでる最中ってわけなんだが、ちょっと状況が変わってよ。いやー、外は暑いっすね。あ、これ差し入れです。おう。たくこう暑いと操作もへったくれもないっすからね。ん？おい、店だ。なんだこれは。え？いや、コンビニのアンパンと牛乳じゃないっすか。張り込みの定番でしょ。うん、そうなんだが、もうちょっとなんとかならんのか。なんすか、何が不満なんすか。いやだから、うん、もういいよ。あー、せっかく買ってきたのに。なんかやだな、その態度。なんなら俺食っちゃおっかな。好きにしな。ラッキー。あれからいろいろあった。俺とリコのコンビだが、あまりの成績不振が目をつけられちまって解散。リコは他のやつと組まされたわけだが、ソリが合わなくってコンビ解消どころか警察まで辞めちまった。俺はダラダラと一人刑事なんて野暮な職業を続けちまってる。うんめー。だがこいつは俺の新しい相棒なんだが、リコとは全く違うタイプで、刑事としての成績は上がったものの、毎日毎日つまらねえ日々を過ごす羽目になったわけだ。なんすか、なんで俺のこと睨んでんすか。睨んでねえよ。やっぱ食べたかったんすか。ちげえよ。ちげえよ。おい、なんだ、何俺のモノマネしてんだよ。ああ、すいません、うっかり。あ、冗談っすよ、冗談。うせろバカ野郎。え、いいからうせろって言ってんだ。だから冗談じゃないっすか。何言ってんすか、張り込み中っすよ。じゃあ俺が出るよ。いやいや、ちょっと散歩だ散歩。まだ星は出てこねえ。ちょくら周辺調査してくら。先輩。なあリコ、教えてくれ。金も名声も手に入ったが、なぜか毎日が物足りねえ。最近ふとした時に考えてしまうんだ。俺どうして刑事になったんだろうって。結果思い当たったのがよ、昔よ、刑事ドラマ見てる時に出てくるうまそうなカツ丼あるだろ。俺毎日あんなカツ丼食えるならって刑事を目指したっぽいんだ。バカな話だぜ。けやっぱりあの差し入れおとなしくもらっといた方がよかったのか。気づくと1時間以上歩いちまってた。なーにが周辺調査だ。ちょっとした迷子になっちまったぜ。ああ、ちょっとそこどいてください。おう、すまねえな。うん、先輩。リコ、何やってんですか。そんなうまいこと何やってんだよ。バイト。バイトって何の。会社のジムなんですけど。ジムってお前がそんなのできんのかよ。やっぱそうなんですよね、厳しいです、できないみたいです。どうした。冗談だよ冗談。いや、今も営業部にお菓子買ってこいって言われて買ってきたんですけど、これバカ野郎って突き返されちゃって。おいおい、なんだ、何買ったんだよ。焼き芋です。焼き芋。近所にある伊沢屋ってとこのなんですけど、素材にもこだわって体にもいいからっておすすめしたんですけど、もっとスナック菓子とかが良かったみたいで突き返されちゃいました。おいおい、変わらねえな、お前も。いやー、差し入れとなるとやっぱどうしても余計なこと考えちゃうんですよね。あ、よかったら食べません？返品できないし、私一人でこの量は。いただくぜ、ちょうど腹が減ってたんだ。どうぞ。おーおーおお、まだ温かいぜ。え、芋。え、芋。え、違うだろこれ、別の何かだ。見た目は芋だが、もっと別の何か甘い。だって甘すぎるもの。なるほど、
これは蜜なのか、芋にも蜜があるってのか、芋蜜っていうのか、すげえトロトロでぐちゃぐちゃじゃねえか、蜜にかぶりつくなんてなんだよ、カブトムシの気分だぜ。この蜜のねっとりした甘さが口に広がって舌にまとわりついて鼻から通り抜けていく、なんだこの感じ、そうだあれだ、土だ土、そうまるで地球を食べてる感じ。なんだよ畜生め、なんでこんな優しい甘さを俺にくれるんだよ地球を、おい、そうか、この芋の優しさと包容力、これはまるで生まれてきたことを祝福してくれる母のようじゃねえか、そうだよな、地球は母だもんな、ありがとうだよな、あーあー、ちょ先輩、ね、怖い怖い、急に叫び出して、ああ、いや心の中で叫んでたんだが、あ、漏れちまってたか。先輩はほんと変わりませんね。お前もじゃねえか。まあそうですね。はい、お前携帯鳴ってるぜ。先輩のですよ。あ、俺か。え、もしもし、え、何、何だって、どうしたんですか。嘘だろ、後輩の伊勢田が死んじまった、張り込み中に襲われちまって、あいつを一人にした俺のミスだ、てがまだ犯人はこの辺りに潜伏中だ、市民が危ねえ、 どうしましょう先輩。リコ、お前バイト始めて今何ヶ月だ。は、なんでなんですか。いいから、何ヶ月だ。5ヶ月ですけど。じゃあ1日くらい休んでもいいな。どういうことですか。今日1日だけ俺に付き合え、そいつを2人で捕まえるぜ。え、いいから俺の言う通りにしろい。いやいや、ちょっと。こうして俺たちはもう一度コンビを組むことになった。でもだからといって犯人を捕まえられるとは限らねえ。なんせ俺たちは最低のお荷物コンビだからだ。でもいいんだ、二人で犯人を追っかけてる時間に食う完食グルメ、そこに俺の存在意義とやりがいがあるから。刑事として不謹慎、それでもいいじゃねえか。俺たちは突っ走る、どこまでも、どこまでもな。どっちだ、その伊沢屋ってのは。え、それ犯人探すんじゃないんですか。はい、聞いていただきましたラジオドラマ、万年下っ端完食夢中刑事宗田紀夫第2話と思いきや、これ最終話です、キャストを紹介します。宗田紀夫役、私長野、そして、新しい相棒役伊勢田は伊勢村啓太、この番組で構成ということね。そして、そして、また再会した、女刑事リコは藤谷莉子ちゃんという3人でお送りさせていただきまして、はい、この、ね、スタジオにはですね、作家の大俊先生が来ております。はい、よろしくお願いします、はい、大俊です。これ全然未聞やと思うんですよ、これは。はい、何ですか。ジョージ秋山さんではないですよね。こんな斬新な破天荒な始まりと終わり方っていう。そうですよね、短すぎますよこれは。あの連載、週刊連載書かれてる時に、はい、自分をびっくりさせる子も書くらしいですね。自分でも予想してない子も書いて、はいはい、ね、自分を驚かせる。ジョージ秋山さんはやっぱそれでやっぱり読者もかなり、自分でもどうなるか一切想像がないけど自分を驚かせるっていう、その手法で2話にしてこの最終話っていうのはあったのかっていうのを聞いた。そうですよね、うん、で元々はもちろんこうフォーマットがあるお話にしたいなと、うん、連ドラみたいにこう毎回いろんなグルメをこう巡っていって、そうそう、しかもこのね、ノリオとリコのこの、うん、なんかグズな刑事っぷりがまたバディ感、バディ感、
え、演技指導の時に何か言ってたよね。言ってましたね。堤真一さんと高畑さんみたいな、うん、ですよ。もう本当にそれを関係性で行きたいと。行きたいじゃないですか。で、まあ言ったらリコちゃん演じるですね、リコが、うん、あの非常に美味しいものを持ってきて、いつもそれで犯人を取り逃がしてしまうという形で毎回、うんうん、そうそう、これマンネリ上等だよ、これ。マンネリで全然いいんだよ。そうなんですよ。でもやっぱ自分を裏切りらせたかったっていうか書いてて、なるほど、びっくりさせたかったんです。びっくりさせたかったんで、その時に第2話にて終わりという手法を取ることが一番驚かせることやと。はい、これ楽しみだったんですよね。すごい楽しみにしてました、ね、楽しかったよね、やっててね。すごい楽しくて、うん、ねえ、うん、びっくりしました。そうそう、びっくりだよ、こんな。そうなんですよね。だから僕もちょっと、僕も驚かされたんで自分に。だからまさか終わるとは思ってなくて。そういうことなんですね。悔しい。誰も責められないですね、これは。なんですかね。ね、でもまあ大団円で自分の中では終われたかなという。まあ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 、まあ、これがね、うん、6月末に来たらよかったなっていうのはありましたけど4回したかったですね。ね、まず4回したかったですけど、なんですけどね。どうなんですか。じゃあとりあえずね、今月はけど大年先生にっていうことで、はい、僕はお願いしてるんですけど、なのでじゃさらにだから自分をびっくりさせるっていう、はい、プランを持ってます。大丈夫ですか、壊れないですか、はい、大丈夫です。自分びっくりしてびっくりして壊れるかもしれないですけど、そうそう、文字化けの原稿が届くっていうあの来週から新シリーズが新シリーズ始まって間もないのにまだし、やっぱけどね、やっぱこの情報化社会、まあ、本当にね、飽きやすくなってるし、うんうん、そういうやっぱ鮮度の保ち方ってあるのかもしれないですね。ちょっと初めての試みやってみようかなと。わかりました、はい、はい、次から新シリーズ。でもまたデカモノをやるかもしれないですし。デカモノで、はい、なんかそういうことを考えてますよ。わ、うん、かりました。ひょっとしたら、まあ、次こそ、うん、まあ、1話2話、はい、まあまあしかまで無理ですけど、まあまあまあ1話2話でやろうかなと、うん、1話で最終話っていうびっくりさせ方はしないようにしたいんですがそうだね。だから今回ほどびっくりしないかもしれないですね。ですよね。だから今度は、うん、実は全8話とかね、はい、急に言い出すかもしれないそういうびっくりさせ方を半端な感じするかもしれないです。いや、これはびっくり箱です、このコーナー。本当にどれか分かんない、はい、でも実際にこれね、実際に僕がおすすめするグルメを実際に食べてもらうということを手法をやってスタジオで。だから先週もあのカレーパン食べましたし、はい、今回もこの 芋どうですか、いかがでした、食べてみて。めっちゃ美味しかった。芋どう、今日の芋本当にもうトロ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 でしたね。ありがとう。いや、世界で一番美味しい焼き芋、うん、それは王様がね食べるスプーンで食べるような待ってた感じ、うん、リコちゃんからまだ感想を聞いてなかったから。そうですよ、言ってなかったんですよ、ね、ちょっと俺緊張してた緊張するな、はい、すごい美味しかったです、うん、でも、もうそうなんです。これをなんか食べてみてもらいたくて。すごいですよ、うん、あ、そういうね、はい、で結構自分の中で自信があるのが、うん、とりあえずこの2品だったんで2話で完結2話で完結したっていう説もある、ある説もある、うん、その説も有力です。本当にこの芋だけはすごい、びっくりします。水飴みたいでした、うん、ありがとうございます。胸だとね、同じリアクション、うん、え、芋、うん、そうこのね、海苔と一緒、同じ気持ちになりましたから、うん、あの砂糖使ってないんですよ。すごいすごいんですよ、スイートポテト、はい、すいません、芋の話こんな時間ですいませんね、こういう現象をね、はい、こう巻き起こしたかったんです。なるほど、はい、ありがとうございました。いえ、このままこの流れでさ、はい、もうこの余韻に浸りながらさ、はい、名言酒場行っちゃおうか。行きたいです ね。ヘイマスター。はい、どうもちょっと2人いるんだからさその酒場には。そうなんですよ、ね、バーテン2人いるじゃん、うん、なんでその耳的に変化のしない人が。そうですよね、そうです、普通変えるべきなんですよね。普通変えてさ。でもなんかね、うん、このいつも名言酒場をやるときに、うん、どっちしますみたいな、こう伊勢村、もう一人のバーテンだ、うん、まあ、伊勢村と大年の間で、うん、すげえ腹の探り合いがある短い間だったけどね、見てたけど2秒とか3秒とかなんですけど、うんうんうん、どうするどうする、うん、今ちょっと俺自信ないなとか、なるほどなるほど、何も探してもなんないぞみたいな時の腹の探り合い、特に伊勢村くんが奥歯を噛み締めてとかはもう俺が行かなきゃいけない、譲らん感じがあったんかな、譲らなかったんですよね。ちょっと俺今日ないです、ないです、ちょっと無理ですなるほど、動きません。いや、番組のトーンをね変えたかったんです。変えるためにこのコーナーあるんですよにもかかわらず来たんで、続投できたんでちょっとびっくりしてますけど、今日本当薄みたいな顔するんで、ね、薄の時は分かりますよね伊勢村くん、
何度してもダメなんだなって。そうなんです、はい、なんで落としがいきます、はい、すいません、じゃあお願いします、まあ、今回ねグルメものっていうことなんで、はい、僕が大好きなおいしんぼから、はい、もう行こうかなというふうに思ってます、はい、じゃあ行きます。おやおや、これは戦争かな。いや、どういうことでしょうね。いや、その想像がつかないな、そのコマのね、はい、絵も見てないですし。ただ美味しいものの話ですよね。そうです、これはカレーの会なんですけど、うん、カレーしかも、ね、各国からの偉い人が日本に招いて、で日本のカレーを食べてもらうっていう会があるんですけど、そこで食べてもらったアメリカの人がその美味しくなかったみたいなんで、うん、その振る舞ったカレーがね、うん、おやおや、これはまた戦争かな、うん、ちょっとやめてくれよ、そんなそれで戦争を引き合いに出すっていうとんでもない回があるんですけど、すごいですね。あ、やっぱ食ってすごいな、それでやっぱ戦争になるんかなっていう、うん、まあね、心が貧しくなったりもするしね、なんか美味しいもの食べたらちょっと豊かになったりもするしね、うん、まあ本当に質素なものでもね、すごいひりつく回なんですよ。ひりつくね、世界情勢がちょっとちらつくもんね。怖いんです、ね、怖いんですけど、うん、まあまあこれぐらいやっぱり食ってものは、はいはい、うん、僕の力は、うん、ね、うん、ヨーロッパ企画のブロードウェイラジオ、この番組は京都のヨーロッパハウススタジオからお送りしております。はい、エンディングでございます。告知がございます、ね、今週中大都市智弘という名前が結構ね、はい、頻繁に出ましたけど、たくさん彼がね、テレビの脚本を今やってて、はい、これ TVKの方でね、毎週火曜日23時にやってるんですけれども、うん、デリバリーお姉さんっていうこの、あのテレビのね、シナリオやってるそうです。これ、そうです、ね、はい、ギャオで見逃し配信中ということで、はい、だからおとしさんの脚本のロロのね、三浦君とこう、うん、あのわーって分断してやってます。分断してやって、はい、ね、これちょっとかなり手応えを感じているということですよ。面白かったです、はい、ぜひこれチェックしてみてください。ネットでも見れます。そしてですね、まあ、今週はちょっと朗読をねやらせていただきましたけれども、はい、まあ、うちの劇団のね、石田豪太が脚本している、はい、リーディングの公演がございます、うん、これがですね、まあ、6月11日日曜日18時開演、京都岡崎音楽祭2017岡崎ループス、ループスリーディングシアター恋を読むっていうね、こういう、いや、これ石田君、ヨーロッパ企画のね、石田君がやって、変わったことしてね、会場はロームシアター、うん、ね、平安神宮のところですからね、うんうんうん、ぜひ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 これちら去年見ましたけど、ね、見たのどんな感じ、すごく良かったですね、平安神宮で、あ、野外、いや、まあ、いろんなところに移動しながらこうリーディングをしていく、素晴らしいね、観客も一緒に移動してってって、うん、すごい面白いんで、面白い、これ行きましょう、これすごい面白いですよ、ね、無料ですしね、無料、はい、あら、まあこれ、うん、6月11日日曜日18時、はい、夜のこう涼しい時間帯にね、はい、ぜひね、朗読をお楽しみください、はい、といったわけで、宛先お願いします。はい、お便りどんどんお待ちしております。宛先はヨーロッパ.broadway@gmail.com、 全部小文字で europe.broadway@gmail.com までお願いいたします。今聞き取れなかった方はヨーロッパ企画のホームページにもバナーが記載されておりますので、そちらをクリックしてみてください。はい、ということで、はい、今週もありがとうございました。ありがとうございました。それではヨーロッパ企画のブローデーラジオ、来週もお楽しみに。さようなら。